はい、かんちゃんねるです。私、日本からニューヨークに戻ってまいりました。いやー、もう本当日本最高ということで、ニューヨーク帰ってきて一発目の動画は、ニューヨークでのリアルな私の一日の食事を撮りたいと思います。以前ね、コメントでもこのようにリクエストをねいただいていたので、あとね、もう日本に帰って日本食が美味しすぎて、あと実家のねお母さんのご飯も美味しすぎて、なんと4キロも太っちゃったんですね。はい、ということで、ニューヨークに戻ってきたので、もともとニューヨークで食べてた普通の、まあ、リアルのご飯に戻そうということで、まあ、今日はそのリアルに私がニューヨークで食べてるご飯を撮っていきたいと思います。で、今ね朝なんですけど、朝のね8時前ですね。今日はね語学学校もあるので、ちょっともうささっと朝食を食べていきたいと思います。簡単朝ごはんを作ります。毎日食べてるのがヨーグルトです。アメリカってこのサイズがね普通なんですよ。めちゃくちゃ大きいですよね。大容量でね結構嬉しいです。で、バナナを切っていきます。バナナはねすぐ食べれるし、安いし、栄養もいいし、最高です。そしてここにきな粉をつけます。これは日本から買って帰ってきたきな粉です。きな粉はね大好きなのでたくさんかけちゃいます。で、最後に蜂蜜、これをドバッとかけてもうおしまいです。はい、簡単朝ごはん完成。はい、朝ごはんいただきます。今日はね語学学校があるので、もう30分ぐらいで、ね、出ないといけないので、そういう朝はね毎回これもうバナナヨーグルトきな粉蜂蜜です。栄養バランスもいいし美味しい。うん、もう少し時間に余裕がある朝はちょっとパン焼いたりとかするんですけど、時間がない時はもうこれです。いや、それにしても日本帰って本当に日本のご飯って美味しいなとね感動しましたね。特にね一番感動したのはうなぎ、あれはやばい、本当にうまってねもう思いました。でもね4キロも太っちゃうなんてね、そんな食べたかな。いや、思い当たる節ありすぎというね。でもこれは私のせいじゃない、日本の食事がうますぎるせいっていうことでね、本当に美味しいんだよね。まあニューヨークに戻ってきたので元に戻るでしょう。うん、ということで、残りは早く食べて語学学校に向かいたいと思います。はい、語学学校から帰ってきました。お昼はね何にしようかなって思ってたんですが、お腹空いてるんで、もう早くできるおうどんにしたいと思います。作ります。じゃん、冷凍うどんと、トレジョでね買ったんですけど、ベジタブル天ぷらってことで、かき揚げがね売ってるんですよ。これねすごい美味しくて、エアフライヤーでね焼くだけで簡単にできちゃうので、今日はかき揚げうどんを作りたいと思います。ではうどんをお湯で茹でます。そして同時にかき揚げをエアフライヤーに入れて焼いていきます。もうねエアフライヤーにぶち込んで焼くだけです。エアフライヤーはね本当に重宝してます。おすすめ。はい、かき揚げうどん完成。簡単。はい、ではいただきます。七味をねかけてね、これはね日本からね買ってきました。おー、美味しそう。あったまる。やっぱりね、だしが効いてるね、うどんは美味しいですね。結局、アメ
メリカにいてもやっぱりね日本食がね恋しくなって結構日本食をね作ってしまいます。これは作ったってね言えるのか分かんないですけど、冷凍うどんをね茹でてもうかき揚げをね温めただけなので。でももう一人の時のね昼なんてこんなもの、うん、この冷凍うどんは Wii っていう中華系のオンラインショップがあるんですけど、そこで、まあ、中華系の調味料とかね、野菜とかお肉とかがメインで売ってるんですが、日本のね、こういううどんとか、あとは日本のお菓子とか、まあ、調味料も少し売ってるので、結構安くて量も入ってるので使ってます。このうどんもね、全然日本と変わりません。かき揚げはね、汁にこうやってちょっとつけて食べるのがね、好きですね。本当にトレジョのこのかき揚げ美味しい。このなんかちっちゃいミニサイズっていうのもね食べやすくていいです。まあ、今日語学学校があったんですけど、私語学学校ねこう通うのがもう4ターム目で、1ターム大体ね3ヶ月ぐらいあるんですけど、ニューヨーク来てからもう4回連続でこの授業を取ってます。で連続で授業を取っているとクラスがこう次のタームでこう自動的に繰り上がるようになってるんですね。なんで最初はあのビギナークラスから始まったんですけど、今はねちょっと4個も上のクラスになっているので、自分の実力とそのクラスのレベルがちょっとね最近合ってなくて、若干ねクラスで苦戦しているんですね。リスニングがどうしても早くて聞き取れなくて、あとそもそもボキャブラリーがまあもう足りてないっていうのもあるんですけど、ああちょっと勉強しないとなって思ってます。またこう一回日本にね一時帰国したことで、さらに英語ってほんとすぐ抜けちゃうんですね。毎日ね何かしら英語を勉強しないとダメだなってね思うんですけど、うん、なかなかね、あー夜ご飯は何にしようかなって昼食べながら考えてます。献立を考えるのってほんとね大変ですよね。なんか家に食材が全然なかったんですけど、もうまだニューヨークは寒くてもうね買い物に行くのももう億になっちゃうぐらい外ねあんまり出たくないんですよね。どうしよう。でもちょっともう一回ね家帰ってきちゃうとまた外出るのがねめんどくさい。はい、夕ご飯の時間です。今日はね冷蔵庫の中に本当に何もなさすぎて、豆腐と豚のひき肉はあったので麻婆豆腐に増したいと思います。買い物行こうかなってね思ってたんですけどね、やっぱ外寒いしもうめんどくさくて結局行かずということで、あるもので作りたいと思います。豆腐とひき肉ですね。豆腐はこれハウス食品のがアメリカでも売ってるんです。まあまあ普通のね豆腐でございます。まず豆腐を小さく切っていきます。はい、そしてニンニク、ニンニクを一かけ刻んでいきます。豆板醤と甜麺醤をね入れて作ってるんですけど、これもどっちも Wii で、オンラインの中華系スーパーで買ったものなんですけど、この豆板醤が 1.2kg はねこれでしか売ってなくて、でかすぎてねもう全然ずっと使ってるんですね。賞味期限はこれ大丈夫なのかっていう感じなんですけど、っていうのもあってね麻婆豆腐はしょっちゅう作ります。これをね消費したいんだよね。次に豚のひき肉を炒めますと同時に横で豆腐も茹でます。調味料を入れてきます。豆板醤から入れてきます。甜麺醤は焦げやすいのでまずは豆板醤から入れて炒めていきます。そして甜麺醤ですね、これはね焦げやすいのでもうさっと炒めていきます。もうこの時点で麻婆豆腐のねいい匂いがねしてくるんですよね。そして
熱々の豆腐も加えて炒めていきます。豆腐がね、弾ける感じが豆腐をこうプルプルにしてくれてるようでいいですね。そして水を加えます。ここからは調味料をたくさん入れてきます。まずオイスターソース、コクが出ますね。そして次は鶏ガラスープの素を加えます。次は塩を少々入れていきます。で、胡椒も少し入れます。全体を軽く混ぜ合わせて、刻んでいたね、ニンニクも入れます。本当はネギがあったらネギも入れたかったんですけど、今日はね、なかったので残念、ネギなしです。皆さん、麻婆豆腐はどっちが好きですか？唐辛子系の辛さか、山椒系の辛さ。私は山椒系がね、好きなので、この山椒を最後ドバッと入れて仕上げたいと思います。山椒が効いてる。ちょっとね、麻婆豆腐だけじゃ寂しいので、卵もあったので卵焼きも作りたいと思います。あとはサラダ。はい、夕ご飯です。麻婆豆腐、サラダ、卵焼き。ちょっとまだね、ご飯が炊けてないんですけど、もうすぐ炊けるので、まあちょっと食べたいと思います。はい、夕ご飯いただきます。ベジファースト。なるべく野菜をね、取るようにしてるんですけど、やっぱりね、日本の野菜の方が美味しい気がするんですよね。リーフミックスみたいなやつを買ってるんですけど、ちょっとね、苦い、葉っぱがアメリカの方が苦い気がする、卵焼き。日本に一時帰国してた時は実家にずっと泊まってたんですけど、なのでお母さんのね、料理を毎日基本的に食べてたんですが、やっぱり美味しいし、本当にありがたい。お母さんはね、本当偉大ですね。品数もさ、5品とかね、6品とかね、毎回ね、作っててもうパパッとね。いやー、すごい。あれはね、できない、できないです。基本的になんかもう3品ぐらいが限界。やっとご飯が炊けました。とん、麻婆丼にして食べよう。ご飯はね、日本から持って帰ってきた玄米なので、ちょっと炊くのに時間かかった。スーツケースに入れて3キロスーツケースに3キロのね、玄米を入れて持って帰ってきました。どうしてもね、食べたくて。あー、しかし本当にね、日本は良かったな。湯船にね、使ってゆっくりね、お風呂入った瞬間、あれはね、本当最高だった、あとは結構ね、日本の友達にもね、たくさん会ったんですけど、夜とかね、ご飯食べに行って、安いよ、やっぱり外食が安いし、もう何食べてもね、美味しい。で、帰りは電車に遅い時間でも一人で乗って、夜道をね、一人で歩いても全然怖くないっていうか、治安はいいからね。久しぶりになんか夜道一人で歩いてるなって、そういうことにね、感動してました。これはもうアメリカ、ニューヨークに来てないと、当たり前のことがこんなにありがたかったのかってね、いうことにね、気づけなかったですね。なので、日本の皆さん、当たり前の生活、これはね、本当にすごいことなんですよ、世界的に見たら。そうだ、納豆も入れてみよう。手作り納豆ね、作ってるんです。じゃん、もう残り少ない。麻婆豆腐と納豆合いそう。麻婆納豆、タレと混ぜ合わせて麻婆納豆。めちゃくちゃ茶色。これは美味しいはず。
おいしい。やっぱ納豆って万能だね。うん、日本に帰った時はね、贅沢にあのパックの納豆をね、丸々1個本当に毎日ぐらい食べてたんですけど、麻婆納豆本当にめちゃくちゃ合う。新たな発見です。はい、ごちそうさまでした。ということで今日は、ね、一日の私のリアルな食生活を撮ったんですが、いかがでしたでしょうか。まあ、あの映えとかはねないんですけど、もうこれがリアルのね、まあ、食事でございます。ニューヨークに戻ってきましたので、これからはニューヨークの動画を撮っていきますので、ぜひご覧ください。ということで今日も動画を見てくれてありがとうございます。この動画が少しでも面白いなと思った方は登録&いいねをお願いします。コメントもお待ちしてます。では今日はこの辺でバイバーイ。